はい、どうもバモラブフィールドチャンネルのバモでございます。いつもご覧いただきありがとうございます。今日はこの間ショート動画でアップして、結構反響を呼んだキッチンカーの情報です。軽自動車枠のトレーラータイプのキッチンカーを手に入れました。ということで中を見てみましょう。ドアを閉めます。電気をつけます。いやー、どうでしょうか。これ結構いい感じじゃない。こういうダウンライトとかもついててですね。いやいや、こういう風になってます。ちょっと待ってください、カメラを切り替えますね。はい、ということで、キッチンカーの中でございます。まあキッチントレーラーかな、ということで、バモルグフィールドチャンネル新たなステージということで、キッチンカーの情報もお伝えして、いきますのでですね、ぜひこのチャンネルにたどり着いた方はですね、キャンピングトレーラーとか、キッチンカーの情報もですね、なんと聞けてしまうということで、チャンネル登録をしてですね、次の動画をまた、お待ちいただければと思いますけれども、今日はですね、この購入したてほやほやのキッチンカーの内装、ちょっと、お伝えしていきたいなと思います。はい、でまずね、こう一周回ってみましょうか。こういうシンク2つあって、こうステンレスの、作業台があって、こうなってます。でバックドアはですね、これ開きます。ガーッと開きます。思いっきり開くんで荷物とかも積みやすいし、まあ、また後ろでね、なんか売るとかいうこともできますと。でこっちから前から見ていきましょうね。まあ換気扇があってエアコンがあります。これね、エアコンねつけたんですよ。やっぱほらキャントレのさ旅をしてるとエアコンがないとねもうきついし、これがほら商売となるとねもっと大変じゃないですか。やっぱ中で働く人はニコニコして、販売しないと、買う人は気持ち悪いと思うんで、環境を良くするためにエアコンつけてます。であとね、この上に棚があるんですけど、これはですね、保健所の指示が、あってですね、なんかこうお客様に提供するカップとかそういうのは密閉できる、部屋とは別のねとこにしまいなさいっていうのがあるんで、ここにしまえるようになってます。あと冷蔵庫も基本ですね。もう家庭用冷蔵庫ガンと置いてあります。ダッシングで止めて、でシンクは、手洗い用と、調理用ということで2つ必要ということになってますね。であとうちはですね、そんなとりあえずこの1号車は何号持つんだって話なんだけど、調理をそこまでね、たくさんするつもりはないので、まあ、ステンレスの、向こうまである長テーブルがあって、そこで、まあ、カセットコンロとか置いてねやれるぐらいの調理をします。まあ、何を出すのかとかですね、今後、また頃合いを見て発表します。で私ちなみにね、これ個人でやってるんじゃなくて、会社の方でやっておりますので、まあ、その会社の情報とかもですね、ちょっとまだほら営業開始とかする時期じゃないんで、とりあえずバモログフィールドチャンネル見てくださってる方に、キッチンカーも始めますよっていうのを報告したいなと思って撮ってるんで、ちょっとそこは伏せておりますが、うん、まあでもただね、このトレーラー買ったところはですね、キューブジャパンというお店でございますので、ネットで調べていただけたらなと思います。でここはね販売窓口なんだけど、一応このアクリルの、ガラス戸みたいのがあって、それで、ここがね、ここの大きさとドアがブワッて開くんですよ。で暖波ついてて、こう屋根になって、まあだからね、このくらいの、そうだな、ちょっと片手しかできない、そうだな、ここから1メーターない80センチぐらいの屋根が向こうにできると。でそれが上がった時にこれを押すと、なんと電気がつくと。お客様のところも電気がつく。でね、これねすごいいいのが、さっき外から見てもらって分かった方いるかもしれないんですが、高さが低いんですよ。だからよくねキッチンカーとかでトラックの荷台のやつとかと、すいませんすいませんみたいな、おいおいみたいな感じで上から見下ろす感じ、お客さんは上から見下ろす感じになるんですけど、これはなりません。もうほんのちょっと、まあね、30センチぐらい上がるぐらいかな。なのでまあ目線が2メーターぐらいになる感じですかね。だからちょっと背の高い人と話してるようなぐらいな感じで、お客様と接客ができる。これもね、ポイントで、やっぱね、私ほらバモログフィールドチャンネルキャンピングトレーラー引いて旅をしてるじゃないですか。でキッチンカーの、ね、メリット、
私が思ってるメリット、キッチントレーラーのメリットって、ヘッド車1台で何個もオペレーションできる可能性があるっていうことなんですよ可能性ですよ、わかんない、やってみなきゃわかんないんだけど。で、あと維持費がめちゃくちゃ安い。やっぱエンジンがついてないし、これは貨物仕様なんで、車検上ね、多分税金も6000とかわかんないな、ちょっとトレーラーの税金とかわかんないんですけど、軽のね、まあ軽自動車の範囲内なんで数千円で済むと。で、車検もまあ1万2万3万とかそのぐらいで済むということで、めちゃめちゃ維持費安い、壊れない、これはねいいでしょ、やっぱそれこはキャントレ講義動画の中でも話してるのと同じなんですけどね。あ、そうそうそう。で、電気がね、これポイントがあって、電気これなんですよ、見えますか、映ってますかね、これブルーティーの AC200MAX つけてます。結構いい、ポーター電を乗せてるんですけど、大体キッチンカーとかだと電気借りれる場所と借りれない場所があってね、私見てる限りだと借りれないところが多いのかなと思ってるんですよ。で、そうすると、ホンダの 16i とかそのくらいの 1.8 とか 1.6 16A とか、18A とかそのくらいの出力の発電機がね、手頃な大きさ、まあ片手でなんとか持てる20キロ25キロぐらいでも、それを使いたいじゃないですか。で、その時にただね、業務用のミキサーとかですね、まあそういう調理もやろうと思ってるわけ、今後ね。あと電子レンジとか使うと、まあ業務用ミキサーだけで1000、電子レンジで800とか言うと、もうそれでマックスいっちゃうじゃないですか。ただ電子レンジってずっと使い続けないし、その何秒とか何分とかのレベルでしょ。だからその時にね、発電機の容量をオーバーしちゃうのが嫌なんで、発電機に充電しつつ、そういう出力の強いものだけはこのバッテリーから取るみたいなこともできるし、でまたはこう簡単な調理だったらね、これだけで4時間とか5時間とかは全然冷蔵庫とこう照明とか動かし続けることができるってことで、だから発電機だけじゃなくて、これからキッチンカーやろうとしてる人、こういうね AC200MAX みたいなブルーティーのやつがおすすめ。エコフローじゃないのっていうかもしれないけど、エコフローってコンセントの位置が 両面にあったりとかするんですよね。向こう側が Bluetooth でこっちがみたいな感じで、これはねもうパネル、全面パネルに全部タッチディスプレイもあるし、USB とかも全部させるし、上に置けば携帯も充電できるしっていうことで、これはね、もう一択かなっていうふうに思います。これ一択かなと思います。で、これ今ちょっと危ないんだけど、コンセントがオスオスのコンセントでつなぐと、このトレーラーのコンセントが、これこういういっぱいあるんだけど、この AC200MAX からできて、で外の外部電源つなぐと外部電源が入るから、今度逆にこれを充電の方にね回すとかっていう風な、ちょっとオペレーション、本当はリレーつければいいんだけどね、今後まあ使い方次第ではつけていったりしようかなと思っています。まあそんな感じで、まずはですね、保健所に行かなきゃいけないんですよ。で、その保健所対策とか、ちょっとそういう話はですね、誰でも見るような話じゃないんで、そちらはメンバーシップの方でですね、特別講義動画の方に混ぜたいと思いますんで、キッチンカーやりたいなって思ってる人に役に立つような動画は、そっちの特別講義枠、メンバーシップの方でやるとかね、ちょっとそんな風にちょっと考えていますんで、とりあえずトレーラー好きな人、キャントレ好きな人、あとなんかこれからキッチンカー始めたいなって人は、もうこの動画にたどり着いた方は全員もチャンネル登録として一緒にね、ちょっとやっていきましょうよ。一緒にですよ。私こう上から目線でこう教えるとかないし、もう手探りなんで、もう勢いで買ってるんで、でまあどんな料理をやるとかね、最初の出店は3月にありますんで、ぜひバモログフィールドチャンネルもうご覧にいただいている方なんですね、もし近かったら来ていただきたいなということで、またそれは別動画で、告知したりしますんで、引き続きとりあえず、このキッチンカーの中をですね、説明するという動画でございました。いかがでしょうか、面白いでしょ、ワクワクするでしょ。やっぱさ、ワクワクしないとね、ワクワクしていきましょう。旅してるだけだと、だんだんマンネリしてくるでしょ、そしたらこういうの始めるといかがでしょうかまあそんな感じで、やっていきたいなと思いますんで、ちょっとこれ、はい、それでは、今日は、
チンカーのお話でございました。引き続き、このようなキッチンカーの話とかですね、旅動画の話、見ていただける方はチャンネル登録をして次の動画をお待ちください。能登地震のことでですね、チャンネル登録してくださった方たくさんいると思いますが、今もちょっと能登の地震、地震じゃない、能登半島の旅動画はですね、すごい濃い動画を今作ってますので、そちらもお楽しみに。ではまた、バイバイ。バーモログフィールドチャンネルのバーモでした。